皆さんこんにちは、つむさんちです。今回はコストコで我が家が実際に購入してきた商品を全部で23種類30点まとめてご紹介します。今回のお買い物合計金額は36,381円。クーポンでお得に購入できた商品や我が家が普段から使っている定番品、さらに見つけたら絶対買いたいと思っていた期間限定の商品までいろいろ購入してきました。中でも実際に食べてみてこれはまた買いたいと思った商品もあります。さらに今回はグローバルカードとエグゼクティブ会員を合わせて1217円分のリワードも獲得できました。今回は価格だけではなく実際に食べてみた感想や我が家での使い方も一緒にご紹介していきますので、これからコストコで買い物をする方の参考になれば嬉しいです。それでは動画スタート。まず最初は今回かなりお得に購入できたこちら、日例の冷凍ほうれん草です。 1kg 入りで通常価格は税込み848円ですが、今回はクーポンで170円引き、なんと678円で購入できたので今回は2袋購入しました。冷凍ほうれん草は我が家で本当によく使います。おひたしにしたりスープに入れたり、ちょっと野菜を足したい時にも冷凍庫から出してすぐ使えるのが便利なんですよね。実際に食べてみても冷凍野菜にありがちな水っぽさがあまり気にならなくって、ほうれん草の食感もしっかり残っています。しかもあらかじめカットされていて下処理も済んでいるので、使いたい分だけ取り出して加熱するだけ。生のほうれん草だと洗って切って茹でてと少し手間がかかりますが、これならその手間がかなり省けます。あと1品欲しいという時にすぐに使えるので我が家では本当に助かっています。続いてはこちら、冷凍アジフライです。 850g 入りで通常税込み1698円ですが、今回は340円引きのクーポンが出ていて1358円。こちらはなんと3袋購入しました。なぜ3袋も買ったのかというと、夏休みのお昼ご飯にちょうどいいんです。毎日のお昼ご飯って意外と悩みますよね。そんな時にこれなら揚げるだけ。実際に食べてみると衣はサクッとしていて中の味はふっくら、魚の臭みもそれほど気にならずとても食べやすかったです。そのままソースをかけても美味しいですし、キャベツを添えればそれだけで1食分のおかずになります。もちろん暑い日に油を使うのは少し大変なんですが、一から魚を調理することを考えるとかなり楽。夏休みのお昼ご飯だけではなく夕食のおかずにも使えるので3袋買っても我が家ではしっかりと消費できそうです。次はベジーマリアの冷凍ブロッコリー 2.27kg 入りで税込み1380円。前回購入したものと比べてみると同じグラム数で今回の方が約118円安く購入できました。実際に食べてみると冷凍なのにブロッコリーの食感がちゃんと残っていて癖も少なく食べやすいです。お弁当に入れたり電子レンジで温めて付け合わせにしたり炒め物に加えたりと、とにかく使い道が多いんですよね。 2.27kg なので冷凍庫のスペースはかなり取りますが、我が家ではよく使うのでこの大容量がむしろ助かっています。そして今回これは絶対に買っておきたいと思ったのがこちら、雑穀くるみロールです。24個入りで税込み848円。こちらは期間限定の商品なのでコストコで見かけるとあったと思ってつい買ってしまいます。このパン、まずくるみの食感がいいんです。パンを食べているとくるみがゴロッと入っていてカリッとした食感がアクセントになります。雑穀の香ばしさもほんのり感じられて生地自体は少し甘みがあります。そのまま食べても美味しいんですが、我が家のお気に入りはやっぱりリベイク。トースターで軽く焼くと外側がカリッとしていて中はふんわり、くるみの香ばしさもさらに増して個人的には焼いた方が好きです。何もつけなくても十分に美味しいんですが、蜂蜜やチーズと合わせても美味しかったです。期間限定なので気になっている方はぜひチェックしてみてください。そしてパンといえばこちらも購入しました。パンオショコラです。24個入りで税込み1198円。こちらは息子のお気に入り。
チョコレートが甘すぎずバターの香りもしっかり感じられるので、朝食や小腹が空いた時にも食べやすいんですよね。そのまま食べても美味しいですが、少し温めるとパンがふんわりしてチョコレートも少しとろっとするので、また違った美味しさになります。余った分は冷凍保存しています。続いてお肉です。まず三元豚のロースしゃぶしゃぶ肉、 100g あたり税込み108円でした。今回は2パック購入して2220円と2332円のものを選びました。選び方にも少しこだわっていて、脂身が多めで炒め物に使いやすそうな部分と冷しゃぶに使いやすそうな部分がだいたい半々になるように選んでいます。同じ豚肉でも使う料理によって選びたい部分が変わるので、我が家ではこんな感じで選んでいます。続いて豚ひき肉、赤身 80% でカナダ産と国産のミックス、 100g あたり税込み79円で、今回は1602円のものを購入しました。豚ひき肉は我が家ではハンバーグにすることが多いんですが、ハンバーグと一緒に使うのがこちら、長野県産えのきです。約 200g が3袋入りで税込み268円。えのきを細かく刻んでハンバーグに入れるとかさ増しにもなりますし、えのきの主張もそれほどなくふんわりしたハンバーグになるので、我が家ではよくやっています。そして鶏もも肉、今回はマテチ鶏の 2kg 入りで税込み1618円、 100g あたり 80.9 円です。最近購入していたコパコールの鶏もも肉が店頭になかったんですが、マテチ鶏も我が家では気に入っているので、今回は迷わず購入しました。焼いてもパサつきにくくしっとりと食べやすいので、唐揚げや炒め物など普段の料理に使いやすいお肉です。そして魚はこちら、庭園銀鮭フィレです。 100g あたり税込み198円。こちらは帰宅してから自分でカットする必要がありますが、好きな大きさに切り分けられるのが便利。お弁当用は小さめ、夕食用は大きめというように用途に合わせて調整しています。実際に焼いて食べてみると身がふっくらしていて脂もしっかり乗っています。しかも脂が乗っているのにしつこい感じがなく、鮭のうまみもしっかり感じられます。塩加減も強すぎないのでご飯との相性も抜群。我が家では普通に焼いて食べることが多いんですが、これならおにぎりやお弁当にも使いやすいです。フィレなので自分で切り分ける手間はありますが、逆に好きな厚さにできるので、我が家ではこちらの方が使いやすいと感じています。続いて野菜です。大分県産白ネギ 800g で税込み548円。今回は8本入っていました。白ネギは味噌汁に入れることが多いので、このくらいの量があると助かります。そして国産キャベツ、こちらは1玉税込み158円。今回のキャベツものすごくまん丸で形が可愛く感じるくらいでした。今回はアジフライの付け合わせとしていただきました。続いて鹿児島県産ピーマン 600g で税込み338円。最近我が家ではピーマンと人参のツナ炒めにハマっていて、前回購入した昆布つゆが大活躍しています。あっという間になくなるので、大容量のピーマンは惜しみなく使えるのが嬉しいです。オーストラリア産の人参は 2kg で税込み448円。こちらもツナ炒めにしたり角切りにして冷凍しておくと、オムライスやカレー、スープにもさっと使えるので、我が家では大容量で購入して冷凍しています。お次の商品はベトナム産の高蜜バナナ 1.3kg で税込み258円。今回は3袋購入しました。選ぶときはすぐに食べられそうな熟したものとまだ緑っぽいものを混ぜて選ぶようにしています。全部が一気に熟してしまうと大変なので、少しずつ食べられるようにしています。冷凍するときはクッキングシートで挟んで潰しておくと、食べたい分だけパキッと折れて便利。冷たいバナナはアイスみたいで朝食やおやつにもぴったりです。そして夏といえばこちらも外せません。秋田県産大玉スイカです。1玉税込み2088円。
大玉なので冷蔵庫の場所はかなり取りますが、家族で食べると意外とあっという間になくなりました。愛犬もスイカが大好きなので、家族みんなで楽しめたのが嬉しかったです。味は普通ぐらいの甘さでシャキッとしていてみずみずしく美味しかったです。こういう絶対必要ではないけど今の季節にあると嬉しいものを見つけるのもコストコの楽しみの一つですよね。ここからは日用品です。まずはカビキラーの特大サイズ4本パック、本体 1000g と替えが 1000g×3 本で税込み1388円でした。以前は3本セットだったんですが、今回は4本セット。消耗品はなくなってから買いに行くより、保管場所があるなら大容量でストックしておくと安心なので、これは嬉しいです。そして次は 5mm 方眼ノート10冊入り、通常税込み958円ですが、今回は260円引きで698円、かなりお得だったので購入しました。ただ一つ気になったことがあります。本来シール付きだったはずなんですが、今回購入したものにはシールが付いていませんでした。商品自体は問題なく使えそうですが、ここは少し残念。こういうところも購入品紹介では正直にお伝えしていきたいと思います。そしてピュアラックス低反発チップ枕 45cm×66cm の2個セットで通常税込み2798円ですが、今回は560円引きの2238円でした。2個セットなので夫婦で使えるのも嬉しいですし、カバーが選択できるのもポイント。実際に使ってみるとふわふわで頭にフィットしてくれて、横向きに寝ることが多い私は高さもちょうどよく耳も痛くならなかったので、かなり好印象でした。ただ仰向けで寝ると少し高さが高く感じました。柔らかめの枕なので硬めの枕が好きな方には好みが分かれるかもしれません。そしてお次はキューピーのプロユースマヨネーズ210、 1kg で税込み698円ですが、今回は140円引きで558円。普段はロピアでマヨネーズを購入することが多いので比べてみたところ、見た目もかなり似ています。実際に食べ比べても我が家では大きな違いを感じませんでした。ロピアのマヨネーズもキューピーとの共同開発商品なので味が似ているのも納得です。なので我が家の場合はクーポンなどでコストコの方がお得になっている時にこちらを購入しています。そして最後はこちら、ヤマキのだしの素です。1kg で税込み768円。だし巻き卵やお味噌汁など和食を作るときによく使っています。顆粒だしのいいところは味が安定しやすいので、忙しい日でも簡単にいつもの味にできます。我が家は毎日のように使うので大容量でもしっかり使い切れています。今回購入したものは全部で23種類30点、合計 36,381 円でした。こうして比べてみると結構買えましたね。決して安い金額ではありませんが、クーポンでお得に買えた商品や毎日の料理で使う商品、夏休みのお昼ご飯に助かる商品など、今回も我が家の生活には欠かせないものを中心に購入できたと思います。そして今回はグローバルカードとエグゼクティブ会員を合わせて1217円分のリワードも獲得できました。36,000円を超える買い物なので、こうして後からリワードが戻ってくると今回もしっかりコストコを活用できたなとちょっと嬉しくなります。そして今回実際食べてみて特に気に入ったのは、私はやっぱりザックくるみロール。くるみの食感と香ばしさがすごく好みで、トースターで焼くとさらに美味しくて、期間限定なのがちょっと残念なくらいです。皆さんは今回の購入品の中で気になった商品はありましたか？これ買ってみたいという商品があればぜひコメントで教えてください。それでは今回も最後までご覧いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。